こんにちは、わさびセレクトです。ノーストーリーノーライフ、日本のものづくりには物語があるということでですね、製品にまつわるストーリーと超主観的な批評をする番組です。本日はなんとこのからくり時計ですね、信州木工のからくり時計を紹介したいと思います。信州の木工芸っていうのは大変有名で、品のいい家具とか雑貨とか楽器とか、まあ、オルゴールとかいろいろありますけども、まあ、中でも一押しはやはりこのからくり時計ですね。早速開けてみたいと思います。ケーブルと中に、まあ、トリセツと少々入ってますね。時計が入ってます。その中に穴が1箇所、2箇所あって、それぞれに、袋がいる感じです。でこちらが、スイッチになってますね。でこう文字盤があります。あと木目がすごく綺麗ですよね。ここの真ん中の本体のところが信州のカラマツで、こちらがウォルナットということです。そして中にこれが何だろう、乾電池が入ってますね。そしてあと時計が、よいしょ、クォーツですね。クォーツ、結構重いですね。クォーツ式になっております。あ、自然素材、植物を色を仕上げと書かれております。8時1分前にセットしてみました。こうやっぱりこれ揺れ動いてる子供の袋可愛いですね。あ、なったこれ面白いね。ほら耳がこう動いてるんですね。7、8、あ、閉じちゃった。これ面白い。そんな感じで、時間に今8回になったと思うんですけども、8時には8回、9時には9回っていう感じで、まあ、時計に合わせて、なって、時報を知らせてくれるという袋になります。ね、これ12時に合わせたらこれ12回泣くっていう感じですね。で、このバードアースの時計いかがだったでしょうか。もうこれはもう言葉で説明するよりも、もう現物でこう分かっていただけるような時計かと思います。いやー、本当信州の木工って本当に素晴らしいですね。それでは、ノーストーリー、ノーライク、わさびセレクト、次回にご期待ください。